このことだけは本当に。やあ、いやあ。昨日な、昨日お疲れ様です。昨日、アオリイカ釣り行ったからな。ちょっとそのイカの、イカ三昧っていう、そういう動画を撮ろう思って。寿司三昧ではない。俺昨日1時から仕込みして、君らに食わすために最高の料理を作ったから。やっぱもう俺、料理人としての血が騒ぐから、ほんま。いや、料理人ちゃうやん。いや、悲しいや。いやいやじゃあ料理運ぶわ。はい、お願いします。こちらが大江リクエストのアオリイカの漬け丼です。こちらクックパッドナンバーワン料理、アオリイカのユッケ。これがブーちゃんリクエストの屋台風にアオリを食べたいと、イカ焼きした秘伝のタレで焼きます。これカズさんおすすめ料理、イカメンチ。メンチ、これアオリイカ料理って言っていいんか分からへんけど、アオリイカと明太とイクラパスタ。ちょっと映えるためにイクラのして。いや、おしゃれおしゃれおしゃれやろ。これイカ刺し、イカ刺し、イカの刺し定番ね。これ湯引き、ゲソの湯引き、ゲソ湯引き。よし、食べようぜ。手を合わせてください。いただきます。いただきます。しゃ、食べよう。新鮮やね、ほんまリアル機能つってきたやつやから。機能つったやつ、種かけて焼いて、アルミの手中で、はい、直火で焼いた方が多分俺的には美味しいと思う。まず内情あるそれも。急にそんな怒らんのって、昨日楽しく一緒に釣りしたやん。俺の弟子みたいなもんやでな、お前も。間違いない、ありがとうございます。俺のこと師匠と呼んで。師匠、うん、低レベルな話です。ここいいね。うまいやろ。うまい。まだあれか、わかんない。食べていきまーす。食べていきまーす。あ、ドレッシングいる？いらん？うまっ。いや、うまいよ。生の野菜やし。うまっ。一緒に食べよう。おい、リクルリクエスト。わー、うまっ。興味な、それリクエストせえへんかったらな、俺寝れとってん。それな、5分10分じゃつかなへんわけよ。僕のせいだった。ガチガチめんどかったわ。いやでもそのおかげでめっちゃうまい。これこんな、僕イカメンチか。これは何もつけんでいいですか。もうこのままガチ。あ、うまい。あ、うまい。あ、うまい。俺一番おすすめはイカユッケやった。ちょっとイカユッケもうちょっとしたった方が良かったかもしれない。ユッケ食べよう。ユッケやばい。あ、うまっ。え、でもユッケ食わない？めっちゃうまい。ユッケ丼にした方が美味しかった。ああ。ユッケ丼でよかった。なんでにらんの？ユッケ丼でよかった。ブー初ユッケやろ、今それ。今ユッケ。今ユッケやろ。今ユッケ。ほんま。ユッケ、うまい。あと、あ、うまいよ。いや、食ってない。あ、うまい。うん。あ、酒飲みたいになるな。いや、ほんまに。いや、ほんま酒飲みたいになるな。ちょ、次。あの、まだ。サウル！すまない。サウル！師匠、すまない。うまっ。いかってうまっ。ちょっとカズさんと一回行きたいな。あ、これうまっ。イカメンチ、イカメンチ、カズさん、カズさんおすすめ料理、うん、おいしい。師匠、もうひっくり返した方がいいか。うん、ひっくり返すの何それ。遊びはないよ。すいません。びっくりした。パスタうまいです。
うん、うん、明太パスタやろ、うん、めっちゃタルコパスタみたいな、明太パスタうまい。うん、やっぱ定番にうまいな、うん、自分らで作って食べるってですね、うん、やブーの食いっぷりはええな、うん、全然味わってくれ人が苦労して苦労して。これそれはうまいな。やめろやめろ。いやそのイカめっちゃうまそうやそれ。うん、一瞬でなくなった。集合時間変えた。美味しいから早いです。なるほどありがとう。これのことガキやほんの。分かっとるやん。いや、そのまま食べ続けようとしようだから分かっとってないかな。師匠になんていう口の聞き方すんねん、お前。それにとりだけお前、人生で言ったらお前のほうがお前師匠やぞ、お前こいつ、後輩やもん。どういうことですか。後輩やん。おちゃんと国の決まりを守ってるやん。お前、それで言ったら反社やん。反社じゃないやなんか、人聞き悪いじゃん。反社会勢力じゃね、反社会やね。親に似とるくらい。いやでもお母さん、あのブーは今じゃあもうほんまに鼻見せるからあの、俺らみたいな硬派の人間によって今構成しよるから、もうパチンコもやめたし、もうおかんとかほんま3年ぐらいパチンコ行ってやもとるから勘弁してYouTube だって楽しいよな、うん、サイカ食べよう。それうまそうやん。ここにあるからな、ちゃんと。うまそう。泳いでる泳いでる。よっよっよっ。いただきます。そういう料理好きだから一番うまいって感じると思う。あっちのうまい。やらせコメントなしでうまいやろ。うん、めっちゃほんまにうまい。合うやろ。あ、うまいうまい。屋台のやつはあれスルメイカやからな。煽り。やっぱブリブリやな。うん。それちなみに2匹とも俺が釣ったやつ。うん。でもショックやったわ、袋開けた時俺斜めだもん。その誰が1位で俺のとこはどこにおんねや。俺多分な4番目ぐらいやったわ、一番大きいので。ちゃうね。でも一番大きいのはあの磯の自然生けすに置いてきたから。墨吐きすぎて。この動画で言うとこはお前、あのアングラーのあの村尾さん、俺やろ。あのめっちゃ見てくれてるから、アングラーの村尾さん、俺らの動画めちゃめちゃダメ出ししとったで。めちゃくちゃダメ出ししとったで。お前らの動画はおもんない。もっと見て登録したいなと思う動画を作る。そんな甘ないんじゃ。そんな甘ないんじゃ。すごい、ちゃんとお腹いっぱいもん。めっちゃ食うたね、これ。めちゃめちゃ量あったやろ。しかもちょっと、ノルマは達成した。幸せやん。でお前とお前が食べてエンディング撮った終わり。味わってるから、ちょっと俺吐けるけど。でもかなりお腹いっぱいになる量やろ。うん、めっちゃめちゃ。いやうまかったー。いやーなぞってえ。いやいやいやよしよしマジで美味しかった。うまかった悲しいわ、俺2時間かけて作ったのに。けど料理ってそういうもんでしょ。え、
お前ムカつく顔したわ。ペロリと完食するほど美味しかった。あ、ごめん、お前映ってへんわ。ムーのアップ今どういう表情な。いや、ムーにマジアンチコメントくるようにアップするから。まあ、うまかった今年、まあ、あの、あれしたいな、1キロのイカここで焼こう、もう丸ごと春いや、もう今年あ、行きまくって行きまくって、最終キロのイカをここでドーンと屋台焼きする。いいね。キロの釣りたいですね。釣れない、いいかよ、釣れない。そのうち師匠おるね、回数いけん。その師匠ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。いやいやまた見てくれよな。バイ。とチャンネル登録よろしくお願いします。高評価もお願いします。それコメントの時じゃない。